た顎の長いおじさん。ちょっと何これ。わ。これすげえ。係員の入り口。わ。これはすごい。あ、ちょっと待って。あ、見たことなかった。なんかラメシス2世がこうやってさ、馬走っとって戦争で勝ち続けるみたいなやつ見たことあるけど、それエジプトにあるかもしれん。あ、そうかもしれん。やっぱこれ違うわ、ラメシス2世じゃないかな。てかたくさんの王様がこれ一枚作るのに何秒で終わるんやろね。何年かかるの。これすげえわ。ちょっと待って、もうめっちゃ時間かかる多分全部。うん。古代の人舐めれんね。ちょっともう。広すぎる。これとかさ、作れって言ったら作れないよこれ。無理やわ。これあれじゃない、ホルスじゃない。もう紀元前860年ぐらい前って言って。いや今 AC だもんな。 BC は紀元前じゃない。 AD よ。 AD か。 AC だ。これは何の扉や。なんかどこでもドア第1号みたいな。どうでもいいの。第一号こんぐらいの大きさなの。僕の手がこんぐらいででかすぎるわ。歯ブラシで合ってる。これちょっとあんまバカにしたら神様に怒られそう。だからこれを解読しよう。右の一番上から。ちょっと解読したる解読したる。右の一番上は今日はこのここね、カレーライスを作ったっていうね。僕は洗濯バサミにコンセントを、コンセントに洗濯バサミ入れたら、なめくじおるやん。なめくじになった。なめくじになって、でそれであの鎌であのお椀を叩いたら、ハンマーから石が出てきて、そしたら石がノコギリになノコギリの刃みたいになったって。ちょっと何言ってるかわからないけど、もう次行きますよ。あれあるわ。あのパズドラのキャラクターでバッセットってある。あ、これパズドラの、パズドラのバッセットの、ビルスはウサギやで。これ猫。ビルスウサギやる。キツネなの？あ、キツネか。え、でもシャンパー。エジプトの女神バステットの化身とされる猫を模した像。古代エジプトでは大きな人の中にはすごい。お座りがもう芸術的やん。女神が化身、女神が化わしてるのが化身。わあ。正面なんかこの痩せ具合がやっぱビルス様や。でっかい棺かプールか。プールかな。中は何もない。こっち行ってみよう。ここにミイラがあった。この犬みたいなやつ、後ろから見ると犬だけど、あ、違った。あ、犬や。あ、犬じゃない。アザラシと羊と猫みたいな。ラムスフィンクス。羊のスフィンクスだ。うん、すごい。羊だけ分かった俺。面白い。羊のスフィンクス。これなんかここでお好み焼き焼けそうやけど。知らんけど、ときめかない。なんかすごくない。
エジプトの人ここでお好み焼き焼いたんかな。お好み焼きか焼き肉焼いたんだ。あ、焼肉か。あ、この席がなんか見たことない。これはまたあれか、棺かな。これこっからミイラ出すときに壊れそうで怖い。これも棺だ。棺を、お、これピラミッドの中の柱じゃない。ドンツたち言われとったよ、衣が。あ、本当や。女性スフィンクス。さっき羊のスフィンクス見たお母さん。わあ、でっかい。わ、指打った。でっかいハンバーガーがある。いや、あれか、マリオの敵キャラか、クッパの手下の回っとる時みたいな。さっさ。これがロゼッタストーンですって言ったもん、全然歌ってないしな。人混み多すぎるし、絶対そのうちスリに合うな。ここスリに合いそうだね、これね。あー、ちょっとカメラに映った。特性低すぎて肉眼では見えんわ。なんかこれ、初詣的な、なんか。うん、これがロゼッタストーン。でも現状、僕の目線だとこうなのよ。よいしょ、カメラ越しに、あ、ちょっと見えてきた、僕の肉眼でも見えてきた。先頭まで粘る。お父さん、後で LINE で送って。まだ撮ってない。僕撮りまくっとる、80枚ぐらい。だんだん見えてきました、全貌が。お、来た、一番前来た。ロゼッタストーン。いいね。無理やろこれ。ポジションを失ってきた。すげー。これナポレオンが発見してんだっけ。 What is the Rosetta Stone? これ文字が刻まれとるってこと。中に模型。これそんなわけない。裏側がこんな感じ。裏側はめっちゃガラ空きっていう。